はい、どうも皆さんこんにちは、スターリーの河野玄斗です。今回はですね、 1+1=2 を証明していきたいと思います。まあ 1+1=2、 いやそんなん証明しなくたって、だって1と1合わせたら2じゃんってね、思ってる方たくさんいると思いますが、その気持ちよくわかります。まあ、ただ今回は本当にね、それでいいのか、ね、合わせれば2じゃんだけでいいのかっていうことをちゃんと厳密に考えていくっていうのが今回のテーマです。中学生でもね、全然わからないようになっているので、俺 1+1=2 証明できるぜってね、友達に自慢できるように、まあ、最後はね、楽しみながら見てもらえたらなと思います。はい、それでは早速 1+1=2 を証明していきましょう。まずね、この 1+1=2 をしっかりと厳密に考える上で考えなきゃいけないことが2つあります。それがまず1とか2とかの自然数って何なのかっていうことを厳密に考えた上で、このプラスの記号は何を表しているのか、足し算、加法とは何なのかっていうことを順番に考えていかなければいけません。じゃあ順番にね、自然数から見ていきましょう。まあこのね、自然数はいろんな定義がね、なされてるんですけれども、一番最初に、定義可能な公理として示されたものとして有名なのがペアノの公理っていうものなんですね。じゃあこのペアノの公理、まあ、5つねポイントがあるんですけど、順番に見ていきましょう。まず1つ目が自然数0が存在すると、まあ、これね、大学受験とかでは自然数っていうのを1以上の、ね、整数っていう風に考えることが一般的ですけれども、まあ、ここではね、自然数に0を含むんだっていう場合で考えてあげます。そっちの方がね、後々足し算とかのところで、まあすごい扱いやすいからっていう理由なんですけど、まあ、とりあえず0というものが存在しますよと。それではペアノの公理2つ目が、任意の自然数 A にはその後者の自然数サック A が存在すると、まあ、このサックはサクセッサー、後者のサックですね、これが存在する。まあ当たり前のことを言っていて、どんな自然数についてもその後ろがありますよと。だから例えば0の後ろにもサック0、サクセッサー0っていうものが存在するし、このサクセッサー0についてもサクセッサー、サクセッサー0っていう自然数が存在すると。まあ、どんな自然数についてもその後者が存在するっていう当たり前のことを言っています。では3つ目が、異なる自然数は異なる後者、まあ、サックを持つというふうに言ってるわけですね。まあ、これはね、例えば、まあ、0のサック0っていうのがあるわけなんだけど、例えば、まあ、別の A っていう自然数を考えたときに、その後者がサック0みたいな感じで合流することがありませんよと。0と A っていうのが異なるんだったら、異なる後者を持つわけだから、どっちも後者がサック0になることはないと。まあ、要はね、一方通行的にこのように進んでいきますよっていうことがこれでわかるわけなんです。では、ペアノの公理4つ目は、0はいかなる自然数の後者でもありませんよと。まあ、要は、この0ね、0の前に何かしらの自然数が来ることはありませんと。だから0がスタートですよっていうことを言ってるわけですね。では、最後5つ目が、0がある性質を満たし、 A がある性質を満たせば、そのサック A、ね、その後者もその性質を満たすとき、すべての自然数はその性質を満たしますよと。まあ、これね、数学的機能法のことを言ってますよね。まあ、この0、ね、スタートがある性質を満たして、まあ、A っていうあるね、自然数がその性質を満たすときに、その次、ね、もその性質を満たすんだったら、まあ、ドミノ倒し的に全ての自然数がその性質を満たしていくと、まあ、数学的機能法のことを説明している。この1から5を全て満たすものっていうのが自然数の定義というふうにペアノの公理では言われてるわけなんですね。まあ、なので0からスタートして、このように直線的に、まあ、自然数がつながっていきますよと。で、じゃあこのね、 1+1=2 っていうのを考える上で、1は何、2は何っていうことを考えたときに、この直線において、このサック0を1と定義で、このサック0のサックを2というふうに定義しましょうと。これがまずね、自然数とはっていうところにおいて大事なことですね。では続いて、足し算とは何かについて考えていきましょう。まあ、足し算はですね、ペアノ算術において、まあ、再帰的にね、定義されているんですけど、具体的に言うと、ペアノ算術では足し算を次の2つを、ね、満たすものだというふうに定義されています。それが、まず1つ目が、すべての自然数 A について、A に0を足すと A ですよと。
まあ当たり前ですよね。で、2つ目が全ての自然数 AB について A プラス B の作句イコール A プラス B の作句だと、まあ、これね、足し算、もうみんながね知ってる世界から見ると当たり前のことを言ってますっていうのが、まあ、作句 B っていうのは B プラス1のことですよね。で、作句 A プラス B っていうのは A プラス B プラス1と、だから A たす B たす1が A たす B たす1ですよっていうのをね、まあ、言ってることなんですけど、まあ、皆さんはねこれが成り立つっていうのが当たり前だって分かってるからそういうふうに言えるわけで、まあ、そもそも足し算っていうのが何かっていうのがない状態で A プラス作句 B イコール作句 A プラス B って言われてもそれが当たり前だっていう感覚にはならないんですよね。むしろこういう定義がされてるから我々のね足し算の例えば交換法則とか結合法則とかがねそこから導かれてそれは我々は当たり前だっていうふうに感じてると、まあ、だから順序がね逆みたいな感じなんですよね。鶏が先か卵が先かみたいな感じで、まあ、この定義っていうのがあってそこから結合法則交換法則とか、まあ、いろんなね、我々が当たり前だというふうに感じている定理っていうものが証明されていって我々はねそっちから学ぶから、まあ、こういう定義っていうものを見たときにいやそんなん当たり前こんなん言うまでもないけどなって思ってしまうわけです。まあ、とりあえずね、この1と2だけを使える世界線っていうのを考えていきましょう。じゃあいよいよね1プラス1イコール2について考えていくと、まずこの1っていうのは作句0っていう風に定義されるものですよね。なので作句0足す作句0っていう風に置き換えることができて、今この足し算の定義丸2を使ってあげましょう。まあ、この A の部分が作句0で、この0の部分が B っていう風に見てあげると A 足す作句 Bの形になって、まあ、それは作句 A プラス B っていう風に置き換えることができるわけですね。そうすると作句 A が作句0足す B が0とこういう風に置き換えることができて、で次1を使いましょう。全ての自然数について A 足す0は A なわけだからこの作句0足す0っていうところは作句0になりますよね。そうすると作句作句0っていうのは2とという風に定義されてるわけだからイコール2という風に求めることができるわけです。まあ、こんな感じでね自然数と足し算が何かっていうことが分かれば比較的容易に1プラス1が2っていうのは証明できるというわけなんですね。まあ、こんな感じでね1プラス1イコール2っていう、まあ、当たり前の式の前提としてそもそも自然数って何そもそも足し算って何っていう前提から考えていくっていうのがねすごく面白いところなんじゃないかなと思います。まあ、今後もこういった面白い動画たくさん出していこうと思うのでぜひチャンネル登録高評価そしてこういう動画撮ってほしいよっていうのをコメントしてもらえると嬉しいです。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。